正面から来るスタイルの煽り運転に遭いました。そうだろ、なんだこいつ。危険運転。しつこい煽り運転。3車線の一番外から無理やり割り込んできて高架上で停止、その後幅寄せで進路妨害。煽り運転、幅寄せ、割り込み、そしてドキュンアルファードがバイクを煽る。お、ヤンキーや。およそ 3km 先、左方向です。あ、何台かで走ってんな。うまいな。結構じゃ5台ぐらいかな。4、5台とかが変わる。なんか暴走族って感じではなさそうやな。バイク小僧。これまた別か？なあ、でも一緒やな。あ、故障してんのかこれ。おお。夜は危ないな。押してあげてる。そやな。
怪我せんかったらいいけど、仲間思いのやっちゃえ。そういう時に無理して変になんかわざと抜かしたりとかしたらもうトラブルのもとやから。だし別にそんな遅いわけじゃないから別に普通やから。このルートで案内します。あ、だからハザード焚いてんねんな一応。さすごい。인정. いいんじゃん。あ、でいちいち抜かすんや。 나. 発信遅いのにな最初。よし。おお、ほらやっぱりな、こういうのやんねんて。やらんでええやんアルファードも。やからや。なんせんでええやん。ああ、言ってたで、こんなトラブルなんで。ああ、もうやめたれや、そんな。ちょっと急いだところで、いや、喧嘩とかすんなよ。バイク軍団もこれ下手したら引かへんで降りてきたりしたら、これ人数おるからな。あーでもアルファードが逃げるか、止めたりしたらやっこいぞこれ。黒のアルファードに何人乗ってるかにな。うわーもう完全やからやん。そんなんせんでええのに。いやこれ信号待ちでダメなからな。 700メートル左方向あ山手あ左折レーンがあります。あ、やばいな。あ、一応バイクの人がすいませんすいませんっつって、ここで俺もクラクション鳴らしたらあかんの絶対に。煽り運転バトル勃発。
煽り運転。豊田市街環状線で煽り運転をしてる車。